では改めまして皆様こんばんは。株式会社海栄の鈴木と申します。今日は海栄のですね、今皆さん顔を上げるのあ開けてもらいましたね3人の元エンジニアというんでしょうか、現在もエンジニアをしてくれているスタッフからですね、海栄の支援者による、IT 業界で発達障害の方が活躍するためのヒントということでセミナーを開いてまいりたいと思います。3人にはまた後でですね、詳しい説明、ご自身のキャリアなども紹介してもらうと思うんですけれども、まず私から立て付けさせていただきたいと思います。また資料の共有に移ります。はい、エンジニア出身の海栄の支援者による座談会、 IT 業界で発達障害の方が活躍するためにはというタイトルで1時間ぐらい今日はお時間をいただきます。まずは、本日のルールとマナー、それから目的の共有、その後、資料も見ながらですね、座談会という形に移ってまいります。で、皆さんの質問もできる限り、後半の部分で受け止めていきたいと思います。で、 Q&A の箱がありますので、そちらの方に質問を投げ込んでいただければというふうに思います。それから海栄からのお知らせ、皆さんの反応を見つつですね、この辺の情報がいいなと ありましたら、海栄の方からちょっと、こういうサービスがありますよというのを最後にちょっとご紹介、宣伝させていただければというふうに思います。で、今日 のポイントというか、ルールなんですが、チャットではなく Q&A の機能をご利用いただきたいというところですね。何かご質問があるとき、それから今日は、YouTube で公開予定ですので、資料の共有はないので、その点ご了承いただきたいというところになっております。はい、ではまず、アンケートを取らせていただきたいと思っておりまして、このような2つの4つですかね、 A、B、C、D と4つのアンケートを取らせていただきたいと思っております。で、ごめんなさい、まずここをどこがいいかな。まず質問の1個目なのですが、出てきましたでしょうか。皆さんについて教えてくださいというので、親支援者ご本人どれでもないっていうのをちょっと今選んでいただければと思います。で、次のボタンを押すと2問目も出てきますね。皆さんについて教えてくださいという、これはご本人のみですね。働いている、働いていない。じゃあちょっと今投票、開けさせていただきます。あと5秒ぐらいで終了させていただきますが、よろしいでしょうか。ドンと結果がこれは共有されましたかね。皆さんについて教えてくださいということで、ご本人様が 75% と非常に多く、親や支援者は案外少ないというのが分かりますね。また IT 業界で働いている方は 14% ぐらいですが、目立つのはやっぱり全くまだ今のところ今の時点で働いていない方なので、そもそもこのいわゆる無業失業の方が多いということを、想定しながら話をしていければと思います。ありがとうございました。まずそもそもですね、皆さんから今ご質問、参加者についていろいろと尋ねさせていただいたんですけど、そもそもこのセミナーを開こうと思ったきっかけではですね、デジタルハーツさんの特例子会社で、障害者手帳がなくてもあっても、こういった IT 技術者が欲しいんだというような熱いニーズをいただいてですね、今絶賛エンジニア募集中なんですが、世の中もこういった可能性をこう感じて求人を出してくれる会社があるんだというふうに思ったのが、とにかく一つ目の、きっかけでした。で、一方でじゃあ当社の就労移行支援とかを見ると、やはり IT が自分ができるんだろうかと悩んでいらっしゃったりとか、発達障害が IT に合っているというこの、話を信じてですね、海栄でこう職業訓練を受けるんだけれども、なかなかこの壁に当たって苦しんでらっしゃる方とかがいらっしゃいまして、そもそも発達障害の方は本当にエンジニアに向くのか、また向くとしたらどういうようなヒントがあるのかというのを、これまでエンジニア経験があるスタッフに語っていただこうと、こういった会を作っていこうというのが、この求人がきっかけだったということになりますね。で、早速ですけれども、今日の登壇する3人をご紹介したいんですが、近藤さん、あと直さんと呼んでいいんですかね、スタッフ山本と今日なってますけれども、それから清水さん、今日3人のスタッフが
登壇していただいていますので、この3人のまず人となりというかこれまでのキャリアを紹介してですね、皆さんの質問に答えていきたいと思っております。ではこの順でいきましょうか。近藤さん、奈緒さん、清水さんという感じで、まずご経歴を教えていただければと思います。はい、じゃあ近藤から、いきます。よろしくお願いいたします。今海援のスタッフの近藤と言います。私の経歴を、簡単にお話しすると、もともと大学は特に情報系とかは全然関係ない、文系の大学を卒業して、その後新卒でエンジニアとして、機関業、会計ソフトみたいなものを作る会社、で、システムエンジニアということで、9年ぐらい働いていました。でその後、海援の方に転職をしてきて、今5年目、ぐらいのところになります。で前職でどういうことやってたかというと、その会計に使う、何ですかね、仕分けを入力をしていったりですとか、そこからこう決算の書類を作ったりですとか、っていうようなところのシステムを、設計をして、実際に実装をしてテストをして、あとはお客さんからの問い合わせとかに答えていくみたいな日々を過ごしておりました。で、あと海援になぜ来たのかみたいな話も今合わせてでよかったですかね。なぜ海援に、来たかっていうところで言うと、もともと大学卒業の時も多少大学の中でその福祉っぽいことをちょっと勉強してたりとか、障害者福祉みたいなところをこう、勉強してた時期もありまして、もともと興味はあったんですけれども、大学卒業していきなり新卒でだとそんなにこうなんか経験ない状態で行ってもなんかあんま力になれないだろうなというのがあって、最初は IT 系の方に行ったんですけど、そこからだいたい30ぐらいのところでちょっと方向転換をしようかなというような意図で、海援の方に、来たというようなところになります。ありがとうございます。ちょっと私チャットの方に集中していてあんまり聞いてなかったんですけど、はい、どういうシステムを開発してたかって ありましたっけ。どういうシステムを開発してたか、ですね、私が作ってたのは主に感情奉行という感情すぐですね、はい、あのシステムですね、経理、仕分けを入力したりとかで、あとはそのサブシステムみたいなところで減価償却とか、 なんか固定資産とかだけを扱うシステムみたいなところをもうガツガツ作っていたというような、はい、人になります。ごめんなさい、私は全然そういうの詳しくないですけど、言語としてはどういうのを使う。そうですね、言語としてはずっと C シャープと、あとデータベースとしては SQL を使っていました。で、私はなんというか、ウェブシステムとかとはあんまり経験がなくって、ずっとこの C シャープ、SQL っていうだけ、なんですか、当社は自社でパッケージソフトを作って売る会社だったので、こうずっとその同じ言語で、同じ環境で作っていける人だったんですけど、多くのエンジニアの方だと、やっぱりそのお客さんからこういう感じでって言われて、じゃあそれに対してこういう技術を使おうかとか、こういう開発環境を使おうかっていう、いろんなこう技術を試していく機会があると思うんですけど、そこがちょっとなかったのが、私としては若干こう弱いところだなみたいな感じではあります。逆にそのなんか業務を検討するとか、業務を深く理解するとか、そういうところとか、あとお客さんの話を、ニーズを吸い取るとか、そういうところに関しては結構長く経験を積んだのかなという感じですね。はい、ありがとうございます。まずお一人目の近藤さんですね、チャットの方で今日の流れ説明してますけど、今1の、登壇者スタッフの紹介をさせていただいているところです。じゃあ次、奈緒さんお願いします。はい、私はですね、最初は本屋さんに勤めてまして、で36歳の時に未経験で、IT 業界に転職しました。でそこから、12年ぐらいですかね、やってまして、最初は帳票システム作ったりだとか、あと百貨店のPOSシステムっていうのを作ったりしてました。で、そのあたりでちょっと給与面で不満があったので、別の開発会社でキャリアアップのために転職しました。でそれから金融系の業務システムであったりとか、あと EC 系の、ごめんなさい、EC サイトの開発とかをやっておりました。で、海援に来たのは今年の2月ですね。で、そこから今4ヶ月目になります。で、どういったことを、やってたかといいますと、
最初は VBA でプログラマーとして開発をバリバリやってたという形で、その後 C 言語で、POS システムを開発して、まあ、そのうちどんどんプログラマーというよりは、人の管理とかタスクの管理とかっていうことを主にするようになってきて、まあ、プロジェクトリーダーと呼ばれるものであったりとか、最後の方はまあお客さんと、どういう EC サイトを作りたいのかみたいな話をするような、ちょっと PM っぽいことも少しやっていました。で、開栄に来た理由ですけれども、IoT っていうのが結構こう騒がれた時に、障害をこうサポートする機会っていうのにちょっと興味があって、で、まあ、そこからなんかこう障害の社会モデルっていうのを知って、まあ、すごいなと思って興味が湧いてきて、その障害からこう見えてくるこう普遍的な人間の素晴らしさみたいなのがこうすごく面白くて、で、こう自分の持ってるこの IT の知識みたいなのをこう武器の一つとしてなんか活躍で機能できたらなと思って、でその自分の考えに一番近い開栄に来ましたということです。ありがとうございます。もう24時間ぐらい聞けそうな話に発展しそうな気がしました、まあ、つまりだから30後半というんでしょうかね、中盤からエンジニアになった、そういう視点でもあるし、まあ、部下というんでしょうか、プロジェクトマネージャーで見てきて、まあ、いろんな人を育ててきたっていう視点からも今日は話してもらえると。はい、であとまだ会に入ったばっかりっていうのも、これも結構フレッシュで、発達障害の方のこの期待とかでも現実とかっていうのも今本当に日々の現場で感じてらっしゃるところだと思うので、ぜひ教えていただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、お願いします。で最後清水さんになります。お願いします。はい、清水です。よろしくお願いします。大学の頃は画像処理とかをやってました。でその後 IT の会社に入りまして、携帯素解析っていうんですけど、日本語の文法とかを解析するのがまだ大してできなかった時代に日本語の検索とかをやってました。この辺は C とか C++ 使ってましたね。で、大きい会社だったんで、動きがものすごい呪い、すごい呪い会社だったので、今度はじゃあ逆に動きが早い会社に行ってみたらどうだろうということでベンチャーの方に行きまして、そこでは通信事業のサーバー系のテストツールなどを作ってました。これは Java、JavaEE、Enterprise、JavaEE みたいなのを使うことが多かったですね。で、まあ、小さいところは小さいとこなりにいろいろ問題抱えて、コンプライアンス系が多かったんですけど、ちょっとこれはまずいなっていうので、次は今度自分でやったらどうなんだろうっていうのを考えまして、自分で。これ何年ですかね、十何年ぐらい続いて会社、今でもあります。で、そこではですね、まあ主に、クリニックっていうのは病院ではないちっちゃい医院の方ですね、を相手に、コンサルティングをしてました。あとは、そういった中で、例えば大学さんとかとの仕事を受けて、電力量の可視化をするためのお仕事みたいのを、サーバーからタブレットまでエンドツーエンドで全部仕上げたりとか、そういうことをしてました。趣味ではまあ、ちっちゃいのとか、それこそ IoT 言われる、Arduino とかそういうの好きですね。で、なぜ開栄に来たかというと、開栄に来たのはナオさんのちょっと前で、私もフレッシュです。はい。で、小学校からのプログラミング学習必修化っていうのがあると思うんですけれども、まあ、そういう流れがこう日本にある中で、発達障害からの攻略方法があるのかなというのを探りたいっていうのがメインで、あと、そこにあるデータって、まあ、センシティブなものが多いにしても利活用がどうなんて必ずできるはずだというのがあって、そういう興味で、会議に来ました。はい、以上です。はい、ありがとうございます。つまりその対象者の能力を引き出すだけでなくって、そこにこうのデータも上手に利活用できないかっていう話だったとは思うんですけれども、はい、はい。ちなみに今このセミナーに参加した方々で、この3人の話の
10% も分かんなかったよっていう方も多いと思うんですが、安心してください。私も何を言ってるのか結構分からないところも多いので、そういう方向けにもですね、今日技術があんまり詳しくない方にも分かるようになるべく話をまとめていきたいなと思っています。すいません、説明ものすごく下手です。いやいやいや、多分技術が分からないとなかなかついていけない話が多かったと思うんですが、さあということで今ここの、3人の説明が終わったところなんですけれども、次がですねちょっとアンケートを今の海援の訓練生に、聞いておりますので、ちょっとそこをご紹介したいんですが、まず海援の就労移行支援の訓練に入っている方のうちですね、エンジニアの IT エンジニアの経験がある方っていうのはごくごくわずか 10% もいないです。かつ1年未満で辞めさせられちゃっているような人たちも結構いまして、実際にエンジニアとして活躍していたのは、5% いるかないないかなぐらいの方が海援の今就労移行支援に通ってらっしゃいます。一方で、エンジニア経験はないんだけれどもエンジニアになりたいな、だけどもう諦めちゃった、どっちとも言えないなという方が7割5分以上ですね、IT エンジニアを考えたこともないよっていう人は 20% ぐらいなので、かなりの方がやっぱり一度エンジニアにはなりたいとかっていうふうに感じてらっしゃるのが分かります。で一方で、じゃあどういうふうに今海援の中で職業訓練を受けているのかというと、海援結構そのただのそのパソコン系でも結構難しいこともやるので、ここの青いところも IT 系がだいぶ入っているんですけれども、それも含めるとですね、6割7割ぐらいが事務応援系で、実際 IT 系で練習しているのは今2割ぐらい、デザインもいて、あと作業系と、こういうような感じになっています。ここから分かるのは、エンジニアの経験がない方が憧れがありながら入ってきて、で今事務応援系をやってですね、基礎力をつけながら場合によっては IT 系も学んでいこうかなというようなのが、会の就労移行支援の現状というのが分かります。でただその IT エンジニア希望の方もですね、いろいろな壁にぶつかっていらっしゃいまして、自分に足りないものはということで、業務イメージ、 IT 内での適職は何なのか、技術の習得がやっぱり難しい、実はそのプロジェクトに入った時のコミュニケーションが大変なんじゃないか、で結構少なかったのが結構いるのかなと思ったんですけど、パソコンの前に座り続けるとかっていうのは案外大丈夫な方が多いなというのがありました。足りないものはないというつわものもですね、一部いらっしゃったんですけれども、こういうデータが出ていますということで、この、どうしましょうかね、この3問ということでチャットの方に、貼り付けましょうか。ちょっと顔を見ながら話も聞いた方がいいと思うので、チャットの方に今貼り付けさせていただきますが、まずこの3問伺いたいんですけれども、今まで一緒に働いてきた人にも発達障害っぽいなという人はいた？どういうその発達障害的な特徴が IT 業界で生きていると思いますか？で、発達障害の人、いろんなエンジニアの仕事がある中でどんな仕事に向くの？このあたりをちょっと3方に話していただきたいんですが、どうでしょうか？まず順番的にはさっき話した順でいきますか？それともはいって方いますかね？じゃあ近藤さんからお願いしましょうか。そうですね、一緒に働いてきた人に、発達障害っぽいなと思う人がいたかというところで言うと、そうですね、当時は別に、そういう人だなと思ってましたけれども、今になって考えるとやっぱり、ちょっと特性っぽいと言えるところなのかなと振り返ると思う方は結構多いなっていうのは結構多い、そうですね、何人かは思い浮かぶなという感じです。そのよくエンジニアっぽい方で、なんというか、すごくパソコンをずっと向いて、パソコンにカタカタカタってずっと打っていて、こちらからちょっと声かけて質問をしても、向いたまま、打ち込んだまま、あれはだよみたいな、なんか本当にこちらも向かないで、スパッと答えてくれる人とか、でも技術はものすごくって、なんか会社からの信頼とかものすごく厚いんですけど、あまりこうそのあたりの人からどう見られるかとか、なんかそういうところはあまりこう気にしてないんだろうなっていう感じだった方ですかね。対人コミュニケーションとかその客観視みたいなところが、かなり弱そうな人はいたと。そうですね、多分なんかこう
今になって思うと、いや、なんか怖い人なんて、怖い人というか、なんか厳しい人だなっていう印象だったんですけど、多分そもそも感じてなかったというか、なんかこう、そこにあまりこう、価値を見出してなかったんじゃないかな、その柔らかくコミュニケーションするみたいなところにっていうのが今思う。共感っていう能力があったのか、なかったのか、ちょっとよくわかんないけど、少なくとも発達障害的な、うん、まあ、ASD、自閉症スペクトラムっぽい人は、まあ、いたかなという感じですか、ね。はい。なおさん、渋さん、どうでしょうか、この1問目は。はい、まあ、さっき私も近藤さんと似たような方もやっぱりいたなと思っていて、他にはそのなんかこう起こりうる可能性と対処みたいなのを全部用意しとかないと、もう我慢できないみたいな人がいて、あ、その時は ただの心配性な人なんだなと思っていたんですけど、あとどうですかね、多席の傾向強いの人とか、そんな感じの人、まあ、なんかすぐ何かのせいにしてこうっていう人は言いましたね。なるほど。清水さんも手を挙げてらっしゃいました。あ、いや、まあまあ自分のこと言われたんかと思って近藤さんがおっしゃってる方は、います、必ずいます。で、大企業だと3割くらい、中小になると6割ぐらいいらっしゃると思います、自分の感覚では。で、そういう方々は確かに凄まじい出力を出して、凄まじい、製品が出来上がったりするんで、まあ、いるかいないかで言うと必ずいらっしゃいます、かなりの確率で、はい。なるほど、6割7割っていうのは結構多くも聞こえるんですが、まあ、そこ実は表裏かもしれないんですけど、そのエンジニアとして発達障害っぽい人がどういう特徴が生きていたかっていうのはどうですかね。その今もちょっと言った感じで、こだわりがある方とかも多かったりするのと、あと、まあ、その振り返りもしないでずっと叩いてるみたいな方も、こだわりある方が結構多かったりするんで、そういう方ってそのひたすら出力がどんどん出てくるんですよね。で、こだわり続けてなんかすごいものができるんだけど、まあ大体そのもともと立ててた予定の何倍かはかかってるよねみたいな方もいらっしゃるんで、時間がですね、はい、まあもともと1週間でやりましょうとか言ってたけど、結局1ヶ月かかってるねと、そのこだわりのせいで1ヶ月かかってるよねみたいなのがあるんで、まあ大体そういう方の場合はもう数倍見積もっといて、その方が1週間って言ったら、まあじゃあ1ヶ月ぐらいかなみたいな感じで見て進めていくとか、そういうのありました。なるほど。まあ、それちょっと周りがどういうふうにこう活用その力をするかっていうので、まあ、でも過集中とか、まあ、こだわりっていうところもありながら、その作業の見立てとか時間の感覚とか段取りとか、その辺の苦手さもまあ聞こえてきたのかなと思うんですが、まあ、近藤さんとか奈緒さんは どうですかね、このあたり発達障害の特徴が生きているとしたら、今まで見てきた IT エンジニアで、こうリファクタリングってあるんですけど、そのコードを一回書いて、でもうちょっとこう より良い風にこう書き直すっていう、だからこう、まあ、ある意味職人的なものの力があると思うんですけど、そういったところでそのこだわりみたいなんで生きてる人いるんじゃないかなと思いますね。突き詰めていくっていうのは。そうですね、うん、なるほど。私なんか逆にあんまりリファクターの方だと、なんかこう既存のこうしがらみに結構縛られるところがあって、逆に嫌う人がいるような気もして、なんか結構私のイメージ、私のあったそのタイプの人だと、結構こうもう本当にシステム、自社で作っているシステムの本当にコアの部分をもうゼロから作りましたみたいな人で、そういう人は多分まあなんか本当にゼロから全部自分で調べて全部組み上げたんだろうなみたいな感じ、そこはまあやっぱりその突き詰める力とかがすごく絶対発揮されているんだろうなみたいな印象では思ってはいましたって感じです。なるほど、わかりました。ちょっと今日は1時間って言ってるのは無理だなとかだんだん思い始めたんですけれどもまあでもなるべくちょっと時間を通りに収めたいので、で次の質問がですね、さっきのアンケートにもちょっとあった、そのどういう仕事に向くのっていうところなんですけれども、いろんなこうイメージが、まあここかな、業務のイメージとか適職がわからない、だから発達障害ってこういうタイプの人はこういう仕事に向いているよって言われると、まず一つ目の山が越えられるのかなとか
というふうにちょっと思ったんですけれども、ズバリ発達障害の人、どういう仕事が、まあ、IT 業界の中で向きそうかなっていうのは、お三方どう思ってらっしゃいますか？そうですね、なんだろうな。ちょっと私のイメージだと、なんかさっきのイメージだとどうしてもこうスーパープログラマー的なところがイメージしちゃってはいるんですけど、もうちょっと幅広くっていうところで言うと、さっきその清水さんもおっしゃってた納期に時間通りに完全に合わせなきゃいけないみたいなところがこう何ですかね、やっぱりそれがこう IT 業界全体的にこうなんか残業地獄みたいな、なんかそういうイメージにつながってるんだと思うんですけど、そこの納期の部分がある程度、柔軟にできるものってなってくると、なんだろうな、まあ、それが多分社内向けのものを開発するであったりとか、あとはまあちょっと研究開発みたいな部分のところとかいうものになってくるのかなというのは感じますかね。納期っていうのが結構大事かなとは思う。なるほど。だズバリどんな仕事に向くのっていうときに、若干その制約条件から今考えて、マイナスが目立たないところっていうような話だったと思うんですけれども、はい、あとはそれとあとプラスのところはスーパーエンジニアっていうそのこだわりが生きたみたいなんです。どうでしょうか、清水さんと奈緒さんは。最近こう幅広いですよね。ごめんなさい、どうぞどうぞ。最近納期って前みたいにこう、じゃあ1年後ここねズバンみたいなって、まあ、今もあるとは思うんですけど、少しずつそういうのがなくなりつつあるというか、2週間ぐらいでもできるもんできる分だけをリリースするみたいなになってくると、うん、今の話を聞いてて、そういうふうにマイナスでいけてた人は、逆算でいってた人はどうなるんだろうなって今思いましたね。それはスクラムとかそういう話。そうですね、うん、なるほど。あと思ったのが今なんかプログラマー系の話がちょっと多かったのかなっていうのがあって、例えば秋月電機でパーツ売る人だって IT 系の人なわけで、そうですね、うん、あと週替わりとかでやってるデータ入力とかをする方っていうのも電算センターみたいなところで入力される方も IT 系と言えるわけで、あと、まあ、社内向けにパソコンのキッティングする方、あるいは、なんか、あれですかね、サーバーのアラートが鳴ったら走ってってパーツを交換しに行く人、ものすごいいろいろいらっしゃいます。なので、ただ定型作業が得意な方とかだったらデータ入力とか、も得意でしょうし、それこそキッティングとかパーツ交換とか得意でしょうし、算数が得意だった、統計が得意だったらそれこそデータサイエンティストに向いてるかもしれないと。空間が得意だったら 3DCAD とか 3D モデル作る人が得意、モデル作る人になるのが良いかもしれないとか、あとデザイン得意なんだったら、まあ、ウェブ系で何かいいところがあるかもしれないと。あと、訓練生でいらっしゃったのが、パーツ系が得意な方が実際にいらっしゃって、今最近自作する方って多くないと思うんですけれども、ゲーム業界だと、ライゼンとかいうのが出てきたおかげでちょっと盛り上がったところがあるんで、そういうの、パーツ系の組み立てが得意な人はそっちにやるっていうのも、それも IT 系だと思いますよね。なので、なんかものすごく幅広い質問に幅広く答えなきゃいけないところなのかなと思いました。まあ、IT 系というのはまあどこまで取るかっていう話になっていくのかなとは今思いましたけれども、じゃあそれで次の投票の方に実はちょっと行ってみますと、一つがですね、IT 系でどんな系統に興味がありますかと、まさに今の質問に答えていただくような感じなんですが、ウェブ系、業務系、組み込み系、ゲーム CG 系、社内 SE、社内サポート、その他わからない。それから2問目が、IT でどんな仕事に興味がありますかで、設計要件定義、プログラミング、保守運用ネットワーク、テスター品質管理、デザイナー、その他わからない。これ一択で一番興味があるところを選んでいただければと思います。
で、これがどうかな、あと30秒ぐらいですけど、ああ、なるほど。なるほどと、ちょっとまだ皆さんには見えないんで、なるほどと言ってもしょうがないんですけど、なるほどという感じで、ちょっとこのアンケートを取ってからお三方に聞けばよかったなと思ったんですが、そろそろじゃあ投票終了して皆さんの方に公開しますと、こんな感じになりましたと。IT 系でどんな系統に興味がありますかというと、ウェブ系。まあ、皆さんが今使っているこの Zoom っていうのも多分 Web 系と言われる、まあ、Web の中で動くような感じで、業務っていうとこう銀行系、銀行とか運輸のなんか後ろでこう荷物を追跡するシステムとか、そういうのが多分業務系だと思うんですが、であとはゲーム CG 系とかありますけど、これ見るとやっぱ Web 系が案外多いなと、やっぱり一番親しみがあるからですかね。で、私ゲームが一番になるかと思ってたら、このあたりは現実的というか案外と低いなと。あと IT ではプログラミングに興味があって、保守とかデザイナーとかがまあ次に進むんですが、このアンケートの結果見て参加者どう思いますか。その発達障害の人に向く向かないという視点からも考える。テスター品質管理が少ないのがお、なるほどってちょっと思いました。そうですね、さっきの話ちょっとあんま出てこなかったなとは思って、あんますればよかったなとか思ったのは、その細かいミスを見つけるとか、そうですね、何かこう動きの中に違和感を見つけて、そこからこう根深いバグを発見するみたいな、なんかそういう強みを持っている人もいるなっていうのは感じてはいるので、そっちの方向に強みのある方っていうのも必ずいらっしゃるだろうなと思います。他はどうですかね。組み込み系が意外とこう少ないのが意外でしたね。なんかもっとこう機器にこうガーッと集中して向きそうなのになっていうふうに思いましたけど、こういう言葉を私も知らなかったので、まあ、いわゆるその、なんですか、製造業の中での IT って私はなんとなくイメージしているんですけれども、まあ、ここがまだなんか知識として知らない方が結構いるのかなとも思いますね。はい、プログラミングがここまで多いのはなぜなんですかね。やっぱり IT っていうとプログラミングっていう感じがやっぱり強いからなんですかね。多分設計要件定義みたいなところと対比されることが多いのかなという感じはしますけど、設計みたいなところがお客さんからのヒアリングであったりとか、なんかふわふわしたものをまとめ上げていかなきゃいけないとか、なんかそういったところがコミュニケーションが結構求められるところかなというところで、対比してじゃあまあ、形がある程度固まったところで、それをもう実際のものにしていくプログラミングっていうようなところで、こうやりやすさとかっていうのを感じられることが多いのかなと思います。実際世の中のエンジニアってどういう配置、配、なんていうんですか、割合なんですか。プログラマーってこんな多くない。私がやってた時は、まあ、プログラミング実際にそのコードを書く時間って多分全体の業務時間の 2,3 割ぐらいだったと思います。で、それ以外はもうずっとミーティングミーティングミーティングでこう仕様を固める固める固めるみたいな、なんかそんな時間がずっと続く感じですか。それでやめちゃったんですか。いや別にそれ自体は好きなんですよ。別に。そうですね。はい。やっぱプログラミングができないと他もできないんじゃないかって思ってる方もいると思うんですけど、そうでもないって感じですかね。ちなみにこれ見ると。まあ、でもやっぱり最初プログラミングから始めてっていうのはあると思いますよね。うん、最初はそうですよね。最初は確かに絶対初めはそこから入ります。じゃあどんな仕事に興味がありますかっていうので、プログラミングとか、まあ、ちょっと少なかったですけど、このテスターとか品質管理とか、このあたりの業務からスタート、まあ、あるいはこの保守運用ネットワークとか、まあ、このあたり、この3本ぐらいを狙って入ってきてもらった方がいいかなっていうのはまあ確かかもしれないと。うん、じゃあ皆さんのなんとなく、あ、どうぞ。ライバルはなんか多いですよね。そのプログラミングだと、例えばまあ海外の人も、いっぱいいらっしゃるでしょうから、そういう方たちと技術をとコストと戦っていかないといけないっていうところに行かないといけないですよね。それは保守運用ネットワークとかテスターとかだったら
そんなに海外と競わなくなるって感じですか。そこもでも、まあ、特に設計要件定義なんかはやっぱりコミュニケーションを取って、その曖昧なものを形にするっていうと、やっぱり日本語でっていうところが強みになるでしょうけど、プログラミングだとそこがあんまり薄いっていうイメージですね。そういう意味では保守運用も日本語が強いとかそういう感覚ありますか。なるがある。あ、ないですか。それは関係ない。その場にいないとできないからっていう意味で、でのそうですね、競争力というのかいう感じはありますかね。あと品質管理も多分海外にやらしちゃうと、オフショアにやらしてしまうとなんか出来が悪いからっていうのはあるかもしれない。そうですね、かなり、本当に毎回やるような定型的な部分ぐらいしかちょっと基本的にアウトソーシングが難しいんじゃないかなっていうのは思いますけど、まあでも最近テスト専業の日本の会社ですけどとかはありますけどね。そんなに海外で出すっていうのはあんまり聞いたことないような気はします。今日のオーディエンスは全く IT がまだ働いたことがないとか、今仕事もなくってぜひ IT で次のキャリアを歩みたいっていう人だとすると、まあ、プログラミングをしなきゃいけないってじゃあ思い込まなくっても他にも生きる道がまずファーストステップでありそうだっていうのと、あとはこのウェブ系とか業務系でいうと、まあこのバランス、ゲーム CG っていうのがちょっとやっぱり難しいかなと私も今までの支援で感じているので、まあ、目指されているところはおおむね現実的なのかな、可能性が活かせるのかなと伺った気がしました。ごめんなさい、ちょっと長くここ、行きましたけれども、次が3になりましてですね、発達障害でも一方でこういう人は向く向かないっていうのが結構あるよねと、ちょっと話があっち行ったりこっち行ったりなんですけれども、海援の訓練の修了生から IT エンジニアになりそうな人、なれなそうな人で、やっぱりこれまでの支援事例からエンジニアを目指すときに何を注意すべきか、こういう失敗例があったなとか、こういうの人はこういうの苦手だったなとかですね、あるいはどういう会社職場の雰囲気考え方が、まあ、発達障害系の人には合いそうか、ちょっとこのあたりをちょっとまた3人にお話ししていただきたいんですけど、いかがでしょうか。ちょっとチャットでもこれ貼り付けます。私ちょっとさっき、私が今までその支援をしてきた方をちょっと振り返ってみてだったんですけど、半分ぐらいの方がもともとエンジニアで、ただちょっと体調崩されちゃって、でまたエンジニアを目指したいっていう方だった。でその半分ぐらいは未経験から、エンジニアを目指したいっていう方だったんですね。なので、まあこういう人が向くかなっていう、その未経験の方がの中で、あエンジニア行けたなって思う方を考えると、まあ、やっぱりそのなんか自分の興味の方向みたいな、こう突破力みたいなものを突き詰めていく力っていうのが、その IT のそのそこのスキルを習得するっていうところにガチッとハマったっていうことがまず一つですし、あとはこうなんていうかトラブルというか、なんかこうなんかちょっとうまくいかないことがあっても、それをなんていうか、まあ、楽しんでいく人というか、楽しんで乗り越えている人みたいなのが結構強かったかなっていうのがなんとなく思いますかね。慣れなそうな人っていう話で言うと、なんかこうちょっとその突き詰めるっていうところが逆にちょっと苦手で、なんかこう考えが結構発散していっちゃうとか、なんかこうあれもこれもってなんか あれもやんなきゃこれもやんなきゃっていう風になんかどんどん広がっていっちゃって、なかなかこう一つのものを突き詰めていくっていうところにつながらない方っていうのがあんまり難しいかなっていう感じはします。なるほど、ありがとうございます。ちょっと発達障害的にまとめると、なので多動の脳がいいという何か有名人が本も出してたりもするんですけれども、あまり多動すぎるのもじゃあ良くなくって、やはりそのプロジェクトとか仕事でやっぱりある程度集中した方がいいかなみたいな。多動でたくさんの技術を本当に身につけていく人もいるとは思うんですけれども、多分一部なんだろうなと、かなり限られるんだろうなとは思います。そのあたりね、多動をどう使うかっていうのはなかなか難しい議論ですけど、さあ他はどうでしょうか。 IT エンジニアとしてその発達障害の特性がうまくいきそうな人、うまくいかなそうな人とかですね、注意点とか職場とかですけど、
今ちょうどサーバーが落ちたんで、交換の人呼びたいところなんですけど、ごめんなさい。それで切れました。復活しました。素晴らしかったですね。そうです。作り、プログラミング、この、さっきの投票の中多かったんで、そういう話でいくと、作りたいものがある人と、想像力が豊かな人は強い。これは、発達障害関係なく、圧倒的に強いと思います。自分で何か作り出そうとしないと、まあ、身につかないんで、で、なんとなく座学をしてっていうだけだとそのまま流れるんで、まあ1週間後ぐらいには忘れてるでしょうと。必ず何か作ると良いという気はしました。とあと他の、今もちょっとごめんなさい、そのサーバー落ちてる間聞こえなかったんで、同じ話になるのかもしれないですけれども、他の業界とかでも同じかもしれないですけど、興味が移ろいすぎる方とかは、全部に手出しちゃって全部が失敗しちゃう、失敗っていうか全部が、その仕事になるレベルまで到達できないっていうことがあって、難しいことがあるのかなと思いました。そのくらいですかね、はい、なるほど。創造性っていうのは結構肝ですね。じゃあそのクリエイティビティもそうだし、まあイマジネーションの方ですかね、こういうのを作りたいなって思う欲求みたいなところですかね、うん、もう絶対これが作りたいみたいなのがあるとダントツで強いです。なるほど。じゃあ資格をうまくこうちゃんと積み重ねていけばいいエンジニアになれるんだって、そういうもんじゃ全然ないと。座学だけではどうにもならないものがある。資格いっぱい持ってても、この会社では全然それは見ませんっていうところもあるでしょうし、資格があるから取る、これはその保証になるから、そこまでできてる人は、まあ、何でも使えるから取りますっていう会社もあるでしょうし、それは会社によっていろいろ方針があるとは思います。あ、でも一方でごめんなさい、作り手だとそうかもしれないですけど、さっきのテスターとか保守運用とかっていうと、そんなにイマジネーションとか、そのなんか作りたいみたいな欲求がなくても大丈夫なんですかね。そうですね、その定型的な作業の方だったら定型的な作業を覚えさえすれば良いということですよね。ネットワークエンジニア、あ、でもネットワークエンジニアもそう、定型的な作業を多いにしても、どういうふうにネットワーク組んでいくと効率良いかとか、そういう想像力が必要になる場面は大きくなってくるとあるかもしれない、ね、なるほど。まあ、でもやっぱり自分の、まあ、障害特性か分かんないですけど、性格か分かんないけど、それに合わせてやっぱり目指すエンジニアの道っていうのはやっぱり違うってことかなと今、はい、なおさんちょっと付け加えるでもまた違う視点でも、まあ、慣れそうな人は多分同じかなと思ってて、アウトプットがやっぱり多い人、多少荒削りでも、やっぱりこう経験をやったことがあるっていうのがすごく武器になる職種なのかなと思っていて、そういう人はやっぱり向いてるなと思いますね。で、慣れなさそうな人というか、あんまり向いてなさそうな人は、ちょっと長く考えすぎちゃって、なかなかその、まあ、さっきと逆ですけど、アウトプット出てこなくて、で、そのうちズドンと出てきたけど、ああ、それ違うみたいな、やり直しねみたいなことになると、やっぱりちょっと辛いかなっていうところですかね。分かりました。なるほど。結構落ち着いて、じゃあ自分の、なんて言うんでしょうか、なりたいものがあるとか、いろいろ多動すぎずに考えられるとか、いろいろ出てきたと思うんですが、ごめんなさい、まっすぐ行ってしまうと、知的能力どんぐらい必要ですかと。特に発達障害のお子さんを持つと、まあ、知的ボーダーとかですね、いろいろあって、でも結構、私もプログラミングというと、かなり頭良くないといけないな、って正直思っちゃうところがありまして、まあ、訓練生もなかなかいろいろなタイプがいるんですけど、そこはどういうふうに思われてますか。さっきの、まあ、プログラミングなのか、まあ、補習とかの話なのかっていうところにも、まあ、やっぱり関わってくるんですけど、まあ、プログラミングができるためにみたいな話になってくると、やっぱりこうプログラミングって本当にこう一つの動きを細かく分解して、でそれをこう、まあ、段取りを立てていくみたいなところが、そこの考える
思考力っていうのはやっぱりどうしても必要になるかなと。それは結構こう物事を抽象的に見る力だったりとか、そういうところはどうしても求められちゃうところなのかなと思います。そこは本当に結構見ててもやっぱりできる、そこを何の苦もなくできる方もいらっしゃるし、そこの部分で本当に引っかかっちゃう方っていうのがいるので、そこはあのプログラミングをその文法、どんなたくさんの言語の文法を知っているとか、そこよりもそのどういうプロセスであの処理を組み立てていけばいいかなっていうところが想像が湧くっていうことは必要なのかなとは思います。で、逆にただそのさっきのテスターとかのところに関して言えば、あのそんなにこう なんていうんですかね、まあ、もちろん想像を働く、そこまで想像を働かせてやっていければいいですけど、そういうテストばっかりでもないので、あのとにかくこう、淡々と定型的なものをこう毎回正確にこなしていくっていうところが重宝される部分もあるので、あのそういう職種であればまたちょっと違 う, あのこう必要条件みたいなところになってくるのかなって感じですかね。分かりました。他はあります？その、まあ、ぶっちゃけその IQ とか知的能力みたいなところですけど、プログラミングで言ったらそうでしょうね。で、テスターと、そうするとじゃあデータ入力とかキッティングとかが、定型的なことさえ できてればできることみたいなイメージで大丈夫ですかね。近藤さんのさっきの話だと、そうですね、そのなんかテストにも結構いろんな種類があるかなというのは思うので、その新しくプログじゃなくてってことですよね。やる方の話ですね。まあ、はい、うん、設計というよりは、はい、やる方の話ですね。やる方もやっぱりこうちゃんとあのソースの中身をあのちゃんと分かった上でやってくれる、やってほしいテストとか、新しく作った機能だからもうちゃんとまっさらからやってほしいみたいなテストと、あとはまあ毎回リリースするたびにあのちゃんとこう起動するかどうかみたいなさらっとしたテストでも毎回やんなきゃいけないみたいな、そういうテストもあると思うので、そこはなんかこうテストの種類、テストの中でもまた分岐するんですけど、あのいろんなものはあるなって感じかなと。その分岐って人に、そのこのテストをする人はこの人、このテストをする人はこの人みたいな分かれ方ってするんですかね。でもそこまでは分かれないかなって感じです。分岐しない。なんかそうですね、テストをテスト業務、なんていうんですかね、テスト業務だけを担当する、人っていうのが、私はあのそもそも前職いた時にはいなかったですし、あのそれは会社のサイズ的に、会社でやってる事業のサイズ的にテストだけでその人の1年間分の業務を切り出せるかって言われると、そんなに量はなくって、なので相当なサイズの開発をやってる会社じゃないとテストだけで専業のっていうのは難しいんだろうなっていう感じはしますね。開園から行く方の場合は、その大企業の障害者枠である程度仕事が限定されている場合と、まあ、一般枠なんだけど中小企業なんで、もうプログラマーみたいなこともあったらテスターのこともして、時々こう運用もしてみたいなことをやっているような人も多分いると思うので、やっぱりマルチに活躍できる必要が、まあ、出てきちゃうかもしれないなとは思いますけど、なおさん、さっきからあのちょっと黙っててるので、ここでちょっと一回質問したいんですけど、たくさんその、まあ、あの後輩のエンジニアとかも見てらっしゃって、まあ、開園のその訓練生見てた時に、あ、こういう人はなれそうだけどこういう人なれそうじゃないなとか、そのあたりが違うのか一緒なのか、その発達障害という特徴が入っていると入ってないとで、そこはどうですかね。私あの最初面接に開園に来た時に、あの職場あの訓練室を見た時に、あ、自分の職場と全然違わないなっていうのが第一印象であって、雰囲気とかなんか働いてる感じが、そうなんですよね、はい、そこがすごく印象的で、だから一緒なんじゃないのかなって、なんかすいませんこんな答えであれなんですけど、あのそう思います。そんなには変わらないはずと、ね、はい、思います、はい、なるほど。で、もう一問続けると、じゃあその開園 の訓練生見ていて、あ、こういうタイプは大丈夫そうだなとか、こういうタイプはちょっとやっぱり他の道を目指した方がいいなっていうのは何かありますか。なんか重なっちゃいますけど、作ろうと思える人は
どんどん作って突き進んでください。やっぱりこの IT とかそういうのが好きじゃないとやっぱりダメってことなんですかね。やっぱねワクワクするみたいな、親が言われたからじゃあちょっとやりますみたいなのだとやっぱなかなか難しいと、やっぱりこう動いて楽しいっていうのがやっぱりないとないとっていうかあった方がいいですよね。確かに。なんか、ね、あの会員でも全てのスタッフにあの VBA とかやらせたんですけど、自分もやりながら全然面白いと思わなかった。苦行だなとか思いながらこれが動くんで何が楽しいのかなとか思いながら、こういうのは向かないという感じです。基本的に苦痛な作業ですよね。あのコーディングとかって基本的にずっと悩んでいる。苦痛なんですか。え、苦痛。いや、私別に私は苦じゃないんですけど、多くの人にとってね、多くの人にとっては苦痛な作業だろう。でもそれがスッと動いた時の気持ちよさみたいなものがある。ああ、そこを皆さんに感じてほしいと。そうですね、うん、なるほど。とかなんか、あと私もなんか私自分さっきの話聞いてて、自分がエンジニアなんで最初 IT 業界行きたいなとか思ったかっていうのをなんかぼんやり考えてたら、なんかこうその自分がいつも触ってるインターネットとか、まあなんかそういうシステムとかがどう動いてるのかが分かんないのがなんか自分的に気持ち悪いとかなんか悔しいみたいな、なんかそういう気持ちが結構あったなと思って、そういうなんかこう感情的な部分、楽しいとかもそうだと思うんですけど、そういうなんか負けず嫌いとか、うん、なんかそういうのは結構重要かなっていうのは思いました。なるほど。ちょっと訓練生をその視点であまり見たことがなかったんで、 IT に向いてるか向いてないかっていうので、そこへの感情とかその なんていう、まあ、クリエイティビティとかなんかイマジネーションとかもいろいろありましたけど、やっぱその気持ちの部分結構重要で、まあ、ただ一方で発達障害の傾向がある方ってこう表情が出づらい場合が多くって、本当に今の楽しかったのみたいなのがちょっと分かりづらいから、そこはちょっとあの深く聞いてあげないといけないのかなと支援者としては今思いながら聞きましたね。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと時間もいい時間になってきたので ④ がありましてですね、割り込んでいいですか。すみません。ああ、どうぞどうぞ。今の悔しいは結構いいなと思いました。悔しい感覚ってすごいあの共感しました。これ悔しいからこれやなんとかしてやりたいなっていうのも楽しい以上に、その表情が見えないんだったら悔しい表情って見えますかね。どうなんだろう、よくわかんないんだけど まあでもそういうところもやっぱり支援者としてしっかりと見ていかないといけないっていうか、そこがもしかしたらあの突破口になるかなっていうのは今日お話聞いてて一番、はい、すいません、いう感じです。はい、割り込みました。はい、いえいえ。で、次が、丸4で、おっと、順番間違えちゃったな。こちらですね。一方で、特に親御さんとか、まあ、ご本人から、こういう質問をよく聞きますと、ゲーム業界で働きたいんですとか、まあ、はい、ちょっと私の親族にもそういう人がいまして大丈夫かなとかいろいろ思ったりもするんですけど、あとは中途で未経験なんですけどできますか。今日もちょっと Q&A も20問入れていただいてるんですけどまだ答えられてないんですが、年齢が高いんですけど大丈夫かとか、あと大学で情報系の勉強をしましたと、学部がそうですと、これは活かせますかとか、このあたりをですねよく聞かれるんですけど、どうでしょうか。まあ、発達障害と絡まないのかな、どうでしょうかね。すごい人によりそうですよね、うん、そうです。またなんか人によるもそうだし、職種によるもそうだしみたいな感じになっちゃうところではあります。大学で情報系の勉強しました、活かせますか。活かせますは活かせると思いますね。情報系の勉強したんだったら必ずどこかで活かせるかと思います。中途で年齢が高いとかいうのがここに出てない質問でありましたっけ。中途で未経験ですっていうのが、まあ、ある意味こう年齢が高くてもっていうようなところと今かぶせたんですけども、はい、何も入っていう感じで、ここは花尾さん的にはどうなのかなっていうんですけど、中途で未経験はもう私そのままなんで、できますとしかあんまりそこがすごいことはできなかったですけど、ただどういうこう入り方っていうのはどういうこう最初の入り口はどういう入り方をされたんですかね。あの働いている働き方とか職種とか、VBA ですね。 VBA で、うん、はい、帳票のシステム、当時はあの
帳票のシステムは大体 VBA なんか作ってたような気がするんですけど、そういうところでしたね。そこからウェブに行ったのはどういう流れだったんですか？あ、もうそれはあの受託開発だったので、まあ、受ける仕事はっていう形で、うん、はい、別に選んでそうなったわけではないです。 VBA も受託だったんですか？ VBA、 そうですね、はい、うん、まあ、その時は二次受け三次受けみたいな感じだったと思いますけど、うん、だ、まあ、その興味を持ってなんか飛び込んじゃうそのあんまりこう鈍感力が高ければどうなんでしょう、わかりません。なるほど。あ、でもさっきごめんなさい、一問聞き忘れてたのがあって、どういう会社職場の雰囲気考え方だったら良さそうっていうのがあるんですよね。で、アンケートで、あ、ごめんなさい、間違えちゃった。アンケートで今日、事前に用意したやつであったのですが、エンジニア歴が海援の訓練生の中でいる人、 ある人でも結構短く辞めている人たちが多い。そうすると一生懸命海援で、まずエクセルとか簡単なところから始め、まあエクセルも難しいですけど始めて、徐々にプログラム、それこそ VBA とかうち結構しっかりとプログラムが組んでらっますけど、でさらにそこからこう疑似職場みたいなのも味わえてみたいなので上がっていっても、実際職場でうまくいかない、半年や1年でこう返り血を浴びちゃうみたいな感じなのを、どうしていけば防げるか、どういう職場を選べばいいのかと、ここはどなたかありますかね。そうですね、なんかやっぱりどの方の就活相談を受けていて、 IT 系でやっぱり一番最初にというか絶対気にするのは働く場所ですね。お客さん先なのか自社内での開発なのか、そこをは何というか安定した働き、うん、なんだ、お客さん先に常駐するっていうのが向く人も一応いるはいるとは思うんですよね。そんなに深くこう会社内でのコミュニケーションというか人間関係をそんなに作りたくない人とかはまあ、ありかなって思う選択肢ではあるんですけど、やっぱりこう短い期間で半年とか1年とかのスパンでこっち行ってあっち行って、また新しい業務を覚えて新しい人間関係みたいな変化が大きいとか、あとはまあ結構まあこう即戦力みたいなものを求められるとかいうところで厳しくなりがちなのかなっていう印象はあります。のでそういうところとか、あとはそうですね、ちょっともう一個の方にあった何を注意すべきみたいな話にもつながるのかなとは思うんですけど、やっぱりそのご自身の得意苦手みたいなところ、まあ、をちゃんと分かっていて言葉にできているっていうのも、それもとても大事だなというのは、一般枠であれ障害者枠であれ、結構その会社当社でその IT 系の企業にコンタクトを取ったりする中で、一般枠だけれども障害とかその苦手をオープンにした働き方ってどうですかみたいなのを結構企業に聞く中で、 IT 系はやっぱりその中でも、うん、まあいいんじゃないですかみたいな風な反応を返してくれるところが結構多いかなと思うので、そこのこう自分の苦手は苦手で、まあ、でも自分が分かってないとそれも伝えられないと思うんで、ちゃんと伝えられることとか、それをある程度こう会社側にも分かってもらえて受け入れてもらえるところっていうのをちゃんと目指していくのはすごい重要なことかなとは思います。まあ、冒頭でも清水さんが6割7割ちょっと変わった人がいるよみたいな、集中力がうわっていう人もいるよみたいな感じだったので、まあ、少しぐらいというかその特徴を伝えてもというか、少しぐらいというかきちんと特徴を伝えることがむしろプラスに働くよみたいな話だったと思うんですけど、どうでしょうか。さっき聞き忘れたこの会社の雰囲気とか考え方をする職場、どういうところがいいかと。今話されたのが雰囲気とかいう方かなと思うんですけれども、それで自分の特性が話したとしてもそれを聞いてもらえる環境じゃないと、流されちゃうと余計ストレスになっちゃうというのがあると思うので、考え方としては受け入れてくれるだけじゃなくて、ちゃんとそれに対応してくれるところが必要なのかな、対応するっていう考えを持ってる会社が必要なのかなと思いました。なんか受け入れるだけっ
だと結構それはそれこそ多い、まあ、いいですよって軽く言っちゃう感じで受け入れる方は多いかもしれないけども、なるほど、はい、まあ、ただ単に共感するだけじゃなくてちゃんとプロジェクトのアサインを変えてくれたりとか、うん、なんか教育をきちんとしてくれたりとか、なんかいろいろとこう配慮っていうんでしょうかね、サポートしてくれるところっていうことだったので、なおさんも今マイク上げてもらいましたけどどうですか。まあ、つながるのかもしれないですけど、まあ、例えば3人とか5人とか小さいチームで親身になって話を聞いてくれる人が近くにいるっていうのはすごく環境としてはいいだろうなと思いますね。でもそういう真っ当な企業ってどうやって探すんねんみたいな人がやっぱそれこそ IT 企業ってそのブラック企業じゃないかとか、だいぶそのなんかデスマーチとか私も聞いたので大丈夫なのかなってやっぱり怖がってる人多いとは思うんですけども、いい企業もあるんですよね。私がいた時はもうだいぶ残業はなくなって、もう早く帰れっていうのがありましたね。なるほど、わかりました。だからまあいろいろと、まあ、会社によって違うと、あれ近藤さんが聞いちゃったかなあるということだと思います。はい、ちょっと出たり入ったり登壇者が激しい感じの回になりましたけども30分過ぎちゃったんですけど、ここで Q&A を取りたいのですが、今登壇者の皆さんもあって50代なのですが年齢は問題あるでしょうかとか、デジタル発案の件は冒頭にお話ししましたけど最後にもう一回ご紹介します。あと IT 業界は若くないと働けないと聞きましたが本当ですかみたいなのと、あとは、最近流行りの AI、 Python、 機械学習、ディープラーニングなど発達障害の方に合うと思いますでしょうか。あとは最近失職した DTP のオペレーターですと、DTP の仕事っていうと結構コミュニケーションが複雑だから向いていないことがあるんじゃないかという意味のことを言われたが、エンジニアの方はどうかと、どんどん読んでいきます。発達障害の方は大規模エンタープライズアプリケーションとウェブ系どちらが向いていると思いますでしょうか。 VBA を少しかじったことがあります。入門書レベルはなんとか理解できますが細かいところが理解できない、複雑なものになると混乱します。文系で数学が全くできず抽象的な刺激の理解が弱いが、プログラミング言語は理解できるようになるのでしょうか。特性の感じられる方が多いというのは、まあ、IT 業界でナチュラルなサポートももともと多い面があるんでしょうかと。あと清水さんに質問です。こだわりの強さから納期から遅れることに関しては周囲としてはどのような印象を持つんですかとか、進歩の早い IT 業界で働くとなると業務時間外での勉強が確かにキャッチアップがたくさん必要なイメージもあるけれども、うまく計画を立てていけるか不安です、まあ、特に発達障害の方体がなんか、弱いというか睡眠が多くなきゃいけないような方もいらっしゃると思うのでということだと思うんですが、その他にもすで、に IT 系が苦手、IT 系の会社に、自分の特徴があることをどう伝えればいいかってことかな。あとはコーダーはプログラミングに入りますか。これは入りますってことだと思うんですけれども、あとは以前ソフトウェアハウスで、客先常駐で働いていました。人の入れ替わりが多く、なるほど、コミュニケーションに苦労していました。コミュニケーション、障害者枠の方がコミュニケーションでいいんでしょうかと。あとはエンジニアで体調を崩してもう一度エンジニアを目指す人はどういう原因で体調を崩したんですかと。なるほど。あと AWS、Amazon のやつですかね、とかネットワークエンジニアは発達障害の方に向いていると思いませんかとか、ちょっと諦めちゃいましたけど、このあたりが来てます。あと発達障害に社内 SE、運用系は向いているんでしょうか。はい、プログラミング言語は一つで戦えますか。ちょっとざっと20ぐらい多分質問を読み上げたんですが、これ答えられるっていうのをちょっと2、3問あれば教えてください。アウトプットに関してなんですけど、私が思うには、その例えば今無料でこう公開できる仕組みとかいっぱいあるので、まあ、実際に物を作るっていうところのアウトプットだと思ってます。はどうでしょうか。あ、でもあれですよね、その
それこそ設計をする人とかだったら、まあ、ドキュメントとかもアウトプットですね。で、あと、リーダーとかの役割だったら発言も入るかもしれないですね。で、雑談難しいですね。その場の雰囲気を作れる人なんだったら、アウトプットになるかもしれないですけれども、それが多すぎて特にプラスにならないんだったら、意味がないので、さっきの話でのアウトプットの対象にはならないかと思いますね。単純な雑談だけだと。はい。ありがとうございます。今、アウトプット系のとは何ぞやみたいな質問にお答えした感じですが、他に何かこれ答えられると思いますか？水さんに質問です。ご指名いただいたやつ、はい、こだわりの強さから納期を遅れることに関しては、周囲としてはどのような印象を持ってますか？さっき話した場面でちょっと自分がイメージしてたのは、その例えば自分がリーダーでそのメンバーの中にこだわりがすごい強い人がいて、この人は言ってるのの大体まあ3倍ぐらい常に遅れるよねっていうような場面をイメージして話してたんですけれども、まあ、お客さんに対して納期が遅れたらそれはもう結構まずい話ですよねと。でその場合周囲が遅れることに関しては特に何とも思わない、まあそうだよね、普通、まあいつも通りだねぐらいの雰囲気で進行しますよ、多くの場合は。さっきナオさんがスクラムとかそういう話されたと思うんですけれども、結構こう小さいスパンでカンカン回していくんで、でトータルで遅れてもそんなにだからどうだっていう話になるので、そんなに気にしない。この CA の世界だとスモールステップでこう階段が組み上げられているから、1個のステップがちょっとぐらい遅れても、それはまあ後でいろいろ調整ができるよっていうことですね。あ、そうですね、うん、なるほど。でトータルで3倍ぐらいになってるかもしれないぐらいの意識で、はい。そうだな、 Q&A が多すぎてもう私は決めたんですが、第2弾はもう基本的に Q&A に答えるあのセッションを1、2ヶ月後にやりたいなと思ったので、ちょっとこの Q&A は後で答えさせていただこうと思うんですが、あと1、2問でも拾えますかね、どうでしょうか。そうですね、なんかその特定の技術、こういう技術が向いてますかとか、こういう職種が向いていますかの系の質問に関しては結構答えるのがやっぱ難しいなというのは思います。やっぱりその人それぞれその職種の様々さもあるし、あの ご自身お一人お一人の特性の様々なものっていうのがあるし、そこのやっぱりこうマッチングっていうのがとても大事なんだろうなと思うので、そこの部分はぜひこう話の分かる人とちゃんとこうちょっと ご相談いただいた上で、決めていただくのがいいんじゃないかなというのがちょっと漠然とした答えになっちゃいますけどとは思います。ちょっと自分たちに寄せて言っちゃいますけど、やっぱ結局海援の就労移行支援ではそれやってるんだろうなっていう気はしますけれどもね、うん、まず興味を持ってもらうようにいろいろなその IT 系のプログラム、まあそれ以外もたくさん用意してますけど、 IT 系のプログラムも用意していて、で興味が持った人がでもどういう分野に進めがいいか分かんないっていうのを一緒にこう寄り添いながら、まあ見定めていって、でやっぱご本人のできるできないに合わせてこう就職先とかもだんだんとイメージしていくっていうのをやっぱりやっていって、それは何か資格を取ったらこれができそうだとか、この何かテストが解けたらあの運用のエンジニアに向いているとか、そんな単純なもんじゃないんだなっていう、こういろいろな数ヶ月のやり取りを経ないとなかなか本人への適職は見えてこないんだなっていうのはなんか分かりますね。はい、あ、ごめんなさい、じゃあちょっとお一人ずつ最後にお一言ずつ伺うんですけれども、ちょっと私から質問が思ったのは、本人たち発達障害の特性を持っている方、グレーが持っている方がこういう適職がありそうだって話してたんですけど、ちょっと発想をガラッと変えて、どうあの、まあ、特に今支援をしているあの方向から考えると、発達障害のエンジニアがじゃあ来ましたと、まあ、これもいろんなタイプいますけども、どういうその、上司、どういう同僚だったらうまくこうやり取りできそうですかっていう、それのヒントってのは何かありますかね。
話を聞いてくれる人、やっぱ話を聞く、うん、はい、うん、コミュニケーションの、なんだろう、コミュニケーション能力とかな、あの関係なく、まあ、こんくらい拙い話し方でも、自分みたいにですよ、拙い話し方でも何かを伝えられて、それを聞いてくれる人がいることが大事なのかなと、理解してくれる人が、なるほどと思います。そうですね、あとなんか私が会員に入って、あのいろんな会社の上司の方とかと接してきてでは、うんと、そんなにこう 裏表なくじゃないか、なんかその考えてることをちゃんと全部言葉にして伝えてくれる人、そしてその伝える能力がある人みたいなのが結構大事かな。なんか変にあの勘ぐったりとかをする必要もなく、あ、もうなんかすごく過不足なく伝えてくれるみたいなところは結構大事。まあコミュニケーション、ひとまとめにしてコミュニケーション能力みたいになっちゃうかもしれないですけど、周りの人にあるといいなっていう、あ、周りの人に、そうですね。なるほど、私のなんかこう正直な人がやっぱりいるといいなと思いますね、うん、裏を向かなく、うん、なるほど、わかりました、ありがとうございます。まあそういう人になるべく恵まれてほしいなという、うん、気が、まあ、それ応援団がいればやっぱり1年どこじゃなくたくさん働けて、そうすると今日の話にもありましたけど、ある程度こうパターンが分かってくると IT 業界ってこうはめられる自分の武器が増えてくるようにさっき聞こえたので、やっぱりそこにとどまっているとだんだん武器が増えるのかなというふうには思いましたけどもね。それにやっぱり自分の力だけでない、他人 を探す力もちょっと重要なのかもしれないです、はい。じゃあ、お一人ずつ、冒頭と逆の順でいくとすると、清水さん、奈緒さん、近藤さんかなで、ちょっと締めたいと思うんですが、最後に何かこう、まあ、また第2回があるということをもう予告してしまったのであるんですけれどもまあそれへのつなぎでもいいですが、まあ、今日だけの方もいらっしゃるかもしれないので、清水さんお願いします。ありがとうございます。悔しさっていうのが結構なんか今日印象深かったんですけれども、近藤さんが悔しがる姿っていうのをちょっと見てみたいなと思ったと同時に、あれですね、悔しさ、楽しさ、何か作ってみよう、悔しいからこれをちょっと突き詰めてみようっていうのを思える方は、ぜひ IT 系を、なんかプログラミング系でも何でもいいんですけど、 IT 系を何か一旦は考えてみると良いかなと思います。なるほど、はい、ありがとうございます。はい、私あの今まで、まあ、この4ヶ月見てきて、その強み弱みでこうデコボコのある人ってやっぱりこうへっこんでる部分をこう上げようと思ってすごく頑張ってる人がたくさんいるなと思っていて、で、まあ、どういう人かというと、まあ、透明っていうか紳士っていうか一貫性もあって、そういう人がすごく多いんだろうなっていうのが感じていることでした。で、今、まあ、結構在宅勤務が増えてきていて、でこう向こうが見えない状態が少しあると思うんですけど、そういう中でそういうその正直さとか透明さとか真摯さとか一貫性ってすごく今求められているものじゃないかなと思ってて、特にその IT 業界っていうのはそういう人を求めていると思うので、ぜひあの自己理解を含めて深めてそのご活躍いただければなと思ってます。はい、ありがとうございます。はい、そうですね、なんか IT 業界の会社って なんというか、デコボコがある人とか、まあ、どんな人でも働きやすい環境みたいなもの、あの人によってこう属人化しないとか、あのなんかそういう誰でも働きやすいとか、そういうところをまあ大きな方向としてはやっぱ目指している人が、目指している会社が多い業界だとは思うので、あのそういう意味で何て言うんですかね、発達障害にあの特に理解がありますって歌ってなくても、意外とこうなんかナチュラルにあの実は働きやすい職場でしたみたいなところが、最近の特にあの若い企業さんとか、では意外とあるなっていうのはあの感じてはいるところなので、ぜひ、で今日の話でもあった通り、やっぱりこう、IT 業界って言われちゃうとものすごい広い言葉なんですけど、その中にもものすごくたくさんの職種がありますし、それぞれに合った人、まあ、合わない人っていうのがあると思うので、そのあたりはちゃんとこう
見極めて、ぜひこう会うところで活躍していただける場を見つけていただけるとすごく嬉しいなと思います。はい、ありがとうございます。清水さん、直さん、近藤さん、ちょっと15分もしてしまいましたけど遅くまでありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。じゃあ最後、開演からのお知らせというような感じになるんですけれども、すみません、今日ちょっと本当はもうちょっとうまく皆さんの3人の話を引き出せて、分かりやすく素人の方にも伝えるっていう予定だったんですが、ちょっと準備があんまりうまくいっておらず、分かりづらいところもあったと思います。第2回も今予定しますので、ぜひ次回も参加してください。もうちょっと、私うまく立てつけていきたいと思っております。さあ、で、今日そもそものきっかけとなった、このデジタルハーツさんの求人は今画面で共有しているような感じで、6月の17日にですね、ウェブでの説明会があります。ただ説明会のこれ締め切りが確か2日後か何かだったので、お早めにこの、参加希望の方は申し込みフォームから、応募いただければと思います。手帳がなくても大丈夫だし、発達障害のその異彩異能を使ってくれと、使いたいという、面白い求人ですので、ぜひ応募してください。また、こういった求人をですね、たくさんどんどん増やしていこうと思っていますのでお願いします。また今日たびたび出てきた開演の就労甲子園でどういうプログラムをしているのか、6割ぐらいの方が事務系の仕事、その中にも IT 系あるんですけど、さらに IT を突き進めたい、極めたい方向けにウェブとか IT とかデザイン系のですね、就職のコースというかプログラムとかっていうのを、しております。この辺出ている通りですね、はい、ありますので、ぜひこちらも、ご興味ある方はですね、説明会等に来ていただければというふうに思います。今日いただいた質問、記録に残しておいて、次回以降に活用させていただきたいと思います。はい、じゃあ、改めまして皆さん、遅くまでどうもありがとうございました。これで今日のセミナーを終わりにしたいと思います。では失礼いたします。失礼します。ありがとうございました。